バレンタインデーライブなので今日はチョコを持ってきたんですけど、いつもは手作りチョコを持ってきて交流会の時に渡してるんですけど、今年はコロナのせいで手作りチョコを作ることができなかったので、その代わりにルリンの顔がついてるチロルチョコを持ってきたので交流会の時に渡します。つかみの、そしてそれが3種類あるので、その3つの中からどれが来るか楽しみにしててください。はい、次歌う曲はあなたかわいいです。聴いてください。Thank you.